いその姿を現せ。一丁手よろしい。おらおら死ぬ。逃げられんぞ。邪魔だ。この力で俺が平和を守る。うわっ。今だレアド。承知しております。ここで我々が罠必殺剣受けてみるがいい。だ互いの真偽望むとこ。雑魚どもが。私はお前。
城には入る。負けるわけにはいかん。我が帝国行くぞ。これに耐えられるかい。我ら聖貴様らの命。我は負けるわけにはいかん。この場での我々は絶対に、はい、我が敵を撃て。我が魔力を。陛下にあだな。我が敵を撃て。バカめ。なかなかお前ほどの実己がかけた。だがそうか。話が過ぎたよ。天空を巡る星々よ。
渦よ巻き起これ。もっと力が欲しい。行くよ。